大根葉の上の方はちょっとちぎれてたんだけど、大根いただいたやつちょっとだけ残ってたので大根葉も使おうと思って豚肉で炒めてます。今日はちょっと韓国風にするのでごま油で炒めて、あとはだしだで今味付けしてます。多分これだとちょっと味が決まらないので、多分最後にちょっと醤油を足すかなって感じです。今日はね、大根丸ごとメニューですね。あとは白い方の大根の本体のところで柚子とかね、もらってたので柚子で大根の切り目を入れてね、生酢っぽくして食べようと思います。今日の晩ご飯は、今日はね、さつまいものご飯です。お芋ご飯と、今日は大根の柚子をね、お客さんからたくさんいただいてたので生柚子をしっかり絞ったちりめんが入った大根の柚子なます的なやつと、あとは最近ハマってる、私トマトが苦手なんですけど、これだったら食べられるっていうメニューのホイル焼きに、この前やってたのはトマトとクリームチーズだけだったんですけど、あとオリーブオイルと、うちはまあ今アボカドオイルなんだけど、アボカドオイルとあと黒胡椒なんだけど、今日はねちょっと改良してみたのが、この下の底のところにあるぐじゅぐじゅってしたやつ、これは広島とかでしか売ってないと思うんだけど、ガンスっていうね、魚のすり身をフライ状にして揚げたやつ、衣をつけてね、ガンスっていうのが売ってあるんですけど、それを下に敷いてやって、オリーブオイルとか塩コショウとかトマトのエキスが下にこう染み込むように、ちょっととんかつをイメージして洋風とんかつをイメージしてやってみました。こんな感じで、あとは大根の葉っぱの部分で、葉っぱがね、いただいた時に上の方はちょっと切られてあったので茎の方しかなかったんですけど、大根の葉っぱと豚肉で、ごま油と、あと今日何だっけな、だしだで味付けしました。醤油もちょっとだけ入れてます。白ご飯に合いますね。こんな感じで今日は大根尽くしですね。柚子たっぷりの入ったなます、さつまいものご飯、トマトのホイル焼き、ガンス入り、豚肉と大根の葉っぱの炒め物です。はい、ではいただきます。